まず最初ですね、お知らせがございます。モテる経営者セミナー婚活パーティー懇親会ですね。7月13日水曜日、はい、夜の6時半からですね、ミューザ川崎でですね、私藤田聡とですね、樋口陽子さん、元モデルで、ダーツ世界一であった人とですね、ちょっと講義を行いまして懇親会パーティーを行うと、わずか3000円でですね楽しめちゃうというイベントがございます。